覚醒が待たれる中日、石川昂弥。今回はそんな石川選手の面白いエピソードを50個ご紹介します。父親も東邦高校出身で、野球部で控え捕手でベンチ入りはできなかったが、第61回選抜甲子園で平成初優勝。母親も東邦高校野球部のマネージャー。石川選手も東邦高校硬式野球部で3年時の第95回選抜甲子園でエースとして全5試合に先発登板し、いずれも勝利投手で平成最後の優勝校となった。2015年の落合博満 GM の体制下での契約更改で、新人野村亮介選手と浜田智弘選手に対して1年目から 25% 減俸を提示されるブラックぶりは、落合氏退任後にも根尾明選手、石川昂弥選手、高橋宏斗選手ら高卒ドラ1の選手を容赦なく減俸しており、現フロント陣にも落合査定の悪いところはしっかり受け継がれている模様。2022年5月6日対阪神戦、中日大野雄大選手は打たせて取るピッチングが冴え、9回までランナーを1人も許さない完全投球を披露。しかし阪神青柳晃洋選手もまた会心の投球で9回2安打1四球で抑え、0対0のまま延長に突入。大野選手は10回も続投するも、30人目の打者佐藤輝明選手にツーベースヒットを打たれてしまい、17年振りに延長で完全試合を逃してしまった。しかし10回裏の攻撃でワンアウト満塁から石川選手がサヨナラヒットを放ち、大野選手は完投勝利した。2023年5月18日対阪神戦、中日は3点ビハインドの8回ツーアウトから阪神の3番手浜地真澄選手を攻め、ツーアウト1・2塁のチャンスを作り、打者の村松海斗選手はレフト線へ運んでヒットにする。しかしタイムリーになるはずが、2塁ランナーだった石川選手は本塁直前で減速。さらに運悪く1塁ランナーの細川成也選手は石川選手の本塁通過直前に阪神のレフトシェルドン・ノイジー選手の好返球に阻まれ、3塁でアウトになってしまい、この回を無得点で終えてしまう。2022年シーズン、中日は広い本拠地のドームで有利に戦えるよう、単打と走塁に主眼を置いた若手育成プログラムを作り、それをもとに指導するよう通達していた。だが中村紀洋コーチは長打を狙う、ノリ流の打撃理論に自信があるため、不満を抱いていた。さらにキャンプ中、立浪監督の石川にしばらく教えるなという指示を無視して揉め、シーズン中に異例の2軍コーチへ配置転換された。2022年3月26日対巨人戦、7回表、中日の攻撃。ワンアウト一塁の場面で、兵田陽太選手がバント。打球を処理した投手の桑原拓也選手は一塁へ送球するが、兵田選手の頭部に直撃。ボールはファウルゾーンへと転がり、一塁走者の石川昂弥選手は三塁まで進む。しかし、兵田選手が一塁線の内側を走っていたため、守備妨害が宣告されアウト。石川選手は一塁に戻されてしまった。2019年に開催されたドラフト会議で、オリックス、中日、ソフトバンクの3球団が1位指名し、中日が交渉権を獲得。石川選手担当スカウトは、あの時は1位を奥川と石川とどっちにするというところだったんですが、あんなバッター出てこないだろうって石川に決まりました。また言葉の端々から、中日に入って野球がしたいと純粋な思いが伝わってきたんです。これは一番嬉しかったと相思相愛の結実だった。2023年5月16日対阪神戦、5回2アウト2・3塁では石川選手が右中間へのスリーラン放った。この試合は本拠地バンテリンドームより狭い豊橋市民球場での開催のため、阪神坂本誠志郎選手は、多分バンテリンだったら行ってないんじゃないかなと先発村上昌司選手をフォローした。ルーキーイヤーの初キャンプ、昨年の根尾さんはスタートで怪我をしてしまったことで、自分の思うようにできてなかったと思うんです。怪我をしないのが一番。今自分の持っている力以上のものを出そうとしないように、しっかり体と相談してやっていきたいですと根尾選手を例に自身のスタンスを語った。背番号の2は通算2000安打を達成し、1軍の内野守備走塁コーチを務める荒木正弘氏の番号で、とてもすごい選手だったので背番号2番に恥じないプレーをしたいと目を輝かせた。中京テレビのスポーツ情報番組で、球団 OB で後の監督になる立浪和義氏と初対面した。オーラが違いました。言葉では言い表せないです。石川選手が与田監督と初対面、与田監督の第一印象は、とてもオーラがすごくて肩幅が広いなと思いました。2020年オフ、臨時コーチを務めることが内定している立浪氏が石川選手の名前を挙げて、将来4番になる打者、長い時間練習すればいいという考え方は好きではないんですけれども、彼は今野球好きになる時期と大きな飛躍を期待した。2020年の契約更改で225万円の減俸を提示され、うわめっちゃ下がってんじゃんと衝撃を受けたとのこと。加藤球団代表は、彼の今年の年俸なら最低でもずっと1軍にいないといけないと説明、今季の働きでは1軍の最低保証年俸に満たないとの見方を示した。年間150日以上
1軍に在籍した場合の最低保証額が1600万円なのに対し、1軍が19日間だった石川選手に1500万円の年俸は見合わないというわけらしい。2020年オフは鈴木誠也選手の自主トレに参加した。石川選手は常々4番の理想はタイプ的には鈴木誠也さんと公言。バットも鈴木モデルを中心に選定。なかなか他に使用者がいない形を使われている。振りやすいんで僕はいいなと思っていると秋季練習でも愛用した。同期入団で2022年シーズンに最多安打を獲得した岡林勇希選手とのキャンプでのやり取り。林、高谷、声出せ。高谷、お前が出せ。林、出しとるわ。高谷、もっと出せ。林、高谷、カモン。高谷、岡林。2022年7月に左膝前十字靭帯再建術を受け、長いリハビリ生活を余儀なくされた際、岡林勇希選手やリューク選手といった同世代の選手が活躍している姿を見て、自分がその場にいない悔しさからかテレビで試合を観戦できなかった。その時心の支えになったのが大野雄大選手からもらった一枚の手紙だった。送られた言葉は石川選手のすさんだ心を洗い流し、そしてその後1年に及ぶリハビリ生活をポジティブに受け取る特効薬となった。その手紙の中に書かれた文章は、お前はドラゴンズを背負ってく男や、肝に銘じて最強のバッターになって戻ってきてくれ、一日たりとも無駄にすんな、という熱いものだった。大野選手は石川選手について、本人が一番今年はやるぞって時に怪我してしまって悔しかったと思うので、なんとか気持ちをつなげてほしいなと。荒野は雰囲気を持っている選手、入団4年目の選手にそこまで背負わせるのは酷かもしれないけど、チームをなんとか勝たせる選手に成長してほしいと思いますとコメントした。2020年7月25日対阪神戦、小学生以来の送りバントで勝利に貢献した。2020年7月23日試合前インタビュー。一軍のピッチャーはすごいと考えすぎていて、正直自分のバッティングフォームも見失っていました。ボールを見よう見ようとしすぎてどんどん構えが小さくなっていた。猫背みたいになっていたのを大きく構えるようにしました。猫背のことを言われたのは父親から。猫背になってるぞと指摘があり気づいたようだ。2020年7月22日対巨人戦、名古屋ドームでレフトフェンス直撃の当たりをホームランだと確信し、タイマン走りからセカンドタッチアウトになるという大失態を犯す。2020年6月ウエスタンリーグのソフトバンク戦の試合前に市川誠一選手から13分間にわたってバットを振る時の意識を学んだ。石川選手は過去2軍練習試合に同行した際、内川選手からバットをもらった縁がある。同じ右打ちの強打者から貴重なアドバイスを受けたようだ。1年目のキャンプで野球評論家の川又氏との対談内容。川又、そういえば石川も根尾も名前に昇るの字が使われている。高まるとか勢いよく上に向かっていくという意味があるみたい。石川、そうなんですか、初めて知りました。でも根尾さんと同じ感じだとはずっと以前から気づいていました。ドラゴンズジュニアで一つ上だった根尾さんは小学生の頃から有名でした。でも負けたくありません。元中日の立石光雄二軍コーチは石川選手について、自分のポイントを持っている、周りから見ると軽く振っているように見えるけれども、しっかり力がボールに伝わっている、打球の角度も良い、私は40年プロ野球に携わっているけれど過去にこの石川昂弥のタイプは一人だけいた、清原和博。元中日監督でキャッチャーとしてのレジェンド谷繁元信氏から見た石川選手。石川の打席を初めて見て、一軍の試合に出始めた頃の城島が思い浮かんだ。どっしりとした下半身だけでなく打席での落ち着いた雰囲気、まだ高校を卒業していない選手とは思えない佇まいを感じた。2021年に20歳を迎え、お酒を飲んだかと記者に聞かれ、飲みました、ほろ酔いです、ジュースみたいで美味しいですがすぐに酔ってしまいました。好きな女性のタイプは可愛いというよりは綺麗系、芸能人で例えると新垣結衣さんです。頼りになる先輩は松田博明選手、頭がいいのでいろいろ質問をしても返してくれるので安心感がある。最近ではディズニーのチケットを取るのを手伝ってくれたそうだ。一番仲の良い選手は福島翔太選手、よく喋り服も一緒に買いに行くほどの仲。東邦高校時代、あの荒野が東邦に行くなら甲子園に出られるという理由で東邦高校に進学した選手も多くいたほど全国で名を馳せていた。石川昂弥選手の似ている芸能人、水泳の瀬戸大也選手、ソフトバンクの有原航平選手。高校時代に舌を巻くほど打てなかった投手は星稜高校の奥川康信選手だった。2年の夏に練習試合をしたんですが、捉えた当たりはほとんどなかった。低めの伸びがすごく、変化球は消えた。当時から球威、コントロール、完成度はナンバーワンでした。小学5年生くらいまでは肉が嫌いで焼肉はあまり好きじゃなかった。
しかし大きくなるにつれて食べられるようになって、今では5人前をペロリ。ご飯も丼ぶり5杯は食べるほど。V はイチボが好きらしい。三冠王を取りたいなどのビッグマウスの原点は小学生の頃、野球チームの 2-3 オーブに在籍時にコーチから、考えていることや思っていることは言わないと実現しない、そこで小さなことを言っているとそれが目標になってしまうので言葉にすることが大事だぞというのは言われてきたと、指導されてから発言を意識するようになった。2022年の試合前、立浪監督からユンケルが欲しいか聞かれ、お願いしますと言ったところ、試合前にロッカーの椅子に置いてあったらしい。そのうち1本だけ飲んで試合に臨み4打点を挙げた。ユンケルは1日1本、ホームランは1日2本の気持ちで打席に立ちますと述べた。実は現役時代、立浪監督は体力だけなく疲れが出るとユンケルを飲んでいた。石川選手へのユンケルプレゼントも毎日試合に出てて、そろそろ疲れる頃だろうと察し、自分の経験を生かしたメッセージだった。生活保護家庭の小中学生などを支援するため、中日新聞が義援金を募る年末助け合い運動で PR 大使を務める石川選手とマスコットキャラクターのドアラが募金への協力を呼びかけた。寄せられた義援金は、生活保護家庭の子どもたちに図書カードを送ったり、児童養護施設出身の大学生への支援金などとして活用される。2023年5月5日対巨人戦8回、石川選手は打席へ入る直前声援を耳にした。集団で来ていた子どもたちなのか、僕に何か応援する言葉を言っているような声でした。そして一斉したバットが生んだ打球はレフトスタンドへ、噛みしめるようにダイヤモンドを回った。石川選手は野球しかやることがないと話し、趣味や好きなアイドルなどがないと話す。また契約金が1億円だったものの、高級ブランド品を買うことについても意味がわからないと話し、興味が全くないと話した。しかも家ではほとんど読書はせず、漫画も読まない、車も全然興味がない、移動できれば何でもよい、将来設計や結婚も全然考えたことがない。2020年に石川選手の激励会が開催されたが、その場で東邦学園の理事長が石川選手が東京五輪の聖火リレーランナーに名前が挙がっていたことを明かし、会場を沸かせた。愛知県側から東邦高校にあったそうだが、時期がシーズン中とあって丁重にお断りしたそうだ。2023年シーズンの登場曲は東映傑作シリーズの暴れん坊将軍の旧オープニング曲を使用。東邦高校時代、甲子園での出来事、5回終了時のグラウンド整備中のキャッチボールで大会歌の今ありてを歌っていた。グラウンド整備の時間に歌を口ずさむことでアドレナリンが出て良いリフレッシュにもなるそうだ。石川選手が登場曲に暴れん坊将軍を使用したきっかけは森野コーチのいたずらだった。2022年シーズンに森野コーチから登場曲変えていいと聞かれ、大丈夫です、楽しみにしていますと打席に向かったところ暴れん坊将軍が流れ、半笑いで打席に立った。チーム内で一番よく食べると感じた人を聞かれ、ネオさんですと即答。1年目のキャンプの時に一緒に食事に行き、ステーキを1キロペロッと食べたのを見てびっくりしたと、1学年上のドラ1の先輩の食欲に驚かされたと話しました。小学5年生の時、石川選手の打ったボールが70メートル先のフェンスを越え、畑で作業中の男性に直撃。直撃した男性もまさかの石川さんだった。というわけで今回は石川昂弥選手の面白いエピソードを50個ご紹介しましたが、今シーズンの石川選手の躍進に期待したいと思います。このチャンネルではプロ野球選手のエピソードについて紹介するので、チャンネル登録お願いします。それでは次回の動画でお会いしましょう。